菓子食べて飲み物飲んでみたいなやってる動画、うわーロマールーと思って、車中泊車中泊いいよね。なんか男だったら車中泊キャンピングカーじゃなくて車中泊か。車中泊楽しいの？車中泊言うてもね、その車の中がキャンピングカーみたいな感じでしょ。の人がただの車中泊って割と苦行じゃね？俺やったことねえわ。無料じゃなくてやったことねえよ。いや苦行そうじゃん。待って俺積み方うまくね？それでかい車によってじゃない？エログランドで後ろ真っ平らにできるから。珍しく家族で車中泊しなきゃいいって。でさ、旅館とかに泊まるとなってさ、お金貯めなきゃいけない。車中泊だったらさ、お金貯めなくても香港ってスマホ大丈夫かな？熱すぎない？スマホ大丈夫それ？お前もくべる？いいよ、ここら辺の適当に。いい音。割りたいんだけど。あのナイフね、巻き割りできる。そういう噂のナイフだから。先生に巻いてもらえる。いいよ、あのナイフで割れば。やりな。トントンとか。やりな。あそこにある。しかも軸やってるんです。大丈夫。やってる？いい感じだよ。見て見て。ほら、絶対全部俺も見えるんで。カメラ大丈夫し。そうだね。パチパチっていうのがさ、中のさ、水それがどうなんだろう。なんか見てて、なんか、もう全然収まってないんだけど。火が強すぎて。すごいすごい。上から見るとさ、くるくる回ってる。すげえボールね。さすが。はい。そういう杉だ。杉の花粉じゃんこれ。水蒸気爆発。早そうな感じですね。おっせえって言って今日始めない。そう。俺のおっせえを取り入れる。の中の成分が外側の炎に地球に加熱され、加熱水蒸気になり、伸びる隙間がないため、組織を破壊して加熱するわけです。俺の食べ方が下手なの。食べ方かったし。そういうのなんか危なくね。よくこんなに段取ろうと思ったら。それを楽しんでるの。なんで端っこ燃えてんの？かわいい。木って結構端っこ燃えたがる。あれかな、同感がな。木の脈がさ、外に来てるからかな。面白くなってきたね。ほら、ここもさ、もう先風が出していく。面白い。
見てるとすっげえやばいって、あそこのキュウリめっちゃいい。すごい。ほらほら、すげえ飛んでるんだけど。キュウリって飛んでるんだけど。いや、めっちゃ風がいてる。あ、見て見て。ああ。いや、もっと入れるよ、バスリーム。このバカでかいのやばいですよ。こんなん入れないよ、普通。甘いよ。あれだ、チリのこれ、これ、今、一つ使われてる。それかさ、完璧に乾燥しちゃったとか、どういうこと？中に水分がさ、蒸発してこうなってるはず。だから完璧に乾燥しちゃった。暑すぎた今怖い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 。なんで？